どうもトレインです。本日もモコタイムハイ X をやっていこうと思います。よろしくお願いします。最初の誤差 150cc の64のレインボーロードと。でね、本日もお知らせがあります。昨日ね、大会の配信をしたんですけども、まあ、無事ね、勝ち進むことができましてね、本日も21時からね、5回戦の配信行いますのでね、ぜひお時間ある方見に来てくださると嬉しいです。よろしくお願いいたします。さあいいよ、うまいこと初手から1位踊り出てケツバナナつけてはいるけども、あんまケツ食われたくないんだよな。ケツ食われたはないけども、コインは欲しいのでしっかりとね悟っていきます。これ結構熱いんじゃない？これ割と前走れそうな準備は整ってるから、また後ろからのちょっかいをまあ気にしつつね、しっかりと前張っていきますか。さあしっかりとミニターボも貯めながらコインねしっかりと取っていきます。まあバナナ2つあるから、まあ、そのまま走っていっても良さそうではあるな。さあジャンプしっかり出して、よいしょ。うわ、ちょっと出てないけども、まあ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 、これは全然大丈夫でさ、後ろが、なんだろうな、赤コーラどれだけ持ってるかだけど、まだ投げてこないな。まだ持ってんのかな、わかんないな。とりあえず、裏コイン引いちゃっ、おっと、投げてきてる。投げてきてるってことはもう一個あんのかな。ありそうなんだよな。ありそうだけど、まあまあさすがにトゲゾが飛んできてるので、一旦相手をぶち回して、後ろ結構離れてるから、まあ多分距離的には全然耐えれそうなあれではあるな。オッケーオッケー、しっかりと耐えてアイテムも一応交換しておきつつ、あいいね、多分今のバナナで当たってるっぽいかな、この距離感の離れ方は。まあこれはしっかり防いでいきまして、よし1位オッケーまあ序盤しっかり前出てね、そのままもう逃げ切れたのが一番でかかったね。よしはい、ということでね、まあ本日もまあ約80点か、まあ完全制覇目指して頑張りますので、最後までご視聴よろしくお願いします。第2レース行きましょう。さあ第2レース目は新マリオサーキット。まあ1位スタートだから、まあガツガツ前走っていく方向でいいと思うんだけどな。よいしょ。さあまずはまあインカはついとくか、コインあるけども、まあ、多分アウト膨らむよりも確実だと思うから、いいね今日なんかバナナ引ける日だな、暑いよ。さあしっかりとここもコインを取りながらね走っていきます。コイン回収することでマシンスピード上がっていきますので、しっかりとね10枚まで集めていくことが大事になってきます。さあしっかりと SJ も入れながらうまいことね走っていきます。まあコイン8枚だけど、まあどっかしらで2枚回収できると思うから、備え問題ではないかなといったところ。てかなんかいいな、今日めっちゃ前走れる日だな。さあパツくん出てきたので、ちょっとアウト回りながらね走ってまいります。さあ後ろがね結構近づいてきてるんだけど、もうこっちとら防御が固まってるからあんま回せないんだよな下手にこっからね防御回してうまいことね、なんだろう、クラクションとか引きに行くぐらいだったら、まあそのままね食らってた方がいいと思うんだよな。さあしっかりとトゲ軽減もかましながらね、よいしょ、最速で復帰していきます。やばすぎ、危なすぎ、危なすぎ、危なすぎ奇跡の回避をぶちかましながら、また裏にバナナ引いてるんだよな、熱いわさあこれでガツガツ、まあ、ファイヤーボールとか飛んできてるから、これ消していきたいな。うまいお上手でこの赤消しうまいんだよな。さあちょっとおー、オッケーオッケー、ギリギリ乗れてるから全然オッケーで、さあこのバナニをねしっかりとまあ大事にして勝っていきたいところではあるね。まあいくらね、なんだろう、防御引きだからといってもね、いつまで続くかもわかんないからね、赤コーラ引かれる方がよっぽど簡単だからしっかりとバナナはね大事にしていく。さあどうだろうな、投げては来てないな、いいよ、全然引かれてないね。さあしっかりジャンプ出して、また二トゲ目が怖いけど、そうだな、まあキノコショとかでこれも消す。うまいうまい、バナナ使わせないんですよねこれでしっかりと赤コーラ全部勝利していきまして、よし1位オッケー技ありでしょこれはこれは技ありでしょ全部飛んでくるやつ消したもんな。よし。さあ3レース目はスカイガーデン。まあここはね結構逃げ切りやすいコースではあるから、しっかりと逃げ切りを狙っていきたいところではある。さあしっしっかりと、よいしょ、CGD もぶちっぱなしながら、まあまあコインは全然いいわ。さあしっかりと使っていきながら、まあここは絶対にダブル取っておきたい。オッケーオッケーオッケー。さあコインもしっかりと使いながら、さあこれも割と逃げ切れそうな展開にはなってるから、ガツガツ逃げ切りますか。さあ後ろが一応緑コーラ持ってるからね、高速スナイプケアで一旦ケツにね、よいしょ、緑コーラをつけておきます。さあここはまあウルトラミニターボでグライダー伸ばしていきますか。ちょっとクマちゃん怖かったけど、
あ、ちょっと伸びてないよ。まあいいわ。さあ、いいね。いいね。こうダブル防御引ける日、大体運いいんだよな。さあ、しっかりジャンプ出して。さあ、コインも10枚になったから。あー、ちょっとこれは消せなかったけど、まあまあいいわ。さあ、しっかりとジャンプ出して、これは消しておきたいよ。いやー、消せないか。全然消せないね。よいしょ。ただから消しにくいとかないと思うんだけどな。さあ、赤甲羅がめっちゃ飛んでくるな。バケモンみたいに飛んでくるんだけど。自身のツモ運の良さでしっかりと防いでいきまして。さあ、どうだろうな。こっから4発目飛んでくるとちょいとしんどいんだけど、まあ、パッと見てる感じ飛んでこなそうではあるよな。さあ、これもしっかりとかわしていきながら、あ、これどっちだっけ。まあ、とりあえず右行くか。よいしょ、危ねえ。さあ、赤甲羅飛んできてるか防ぐんだけど、めっちゃ投げられるな。さあ、後ろにやられてるっぽいな。オッケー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 。こうやって俺にちょっかいかけずに2、3あたりでやり合ってくれると超絶助かるんだけど、まあ、いい感じにやり合ってくれてそうだね。さあ、トゲゾ飛んできた。めっちゃ飛んでくる。え、そんな引かれることある。そんな引かれることある。さあ、しっかりと、まあ、これトゲゾーはそのまま食らって、まあ、コイン復帰狙っていきますか。赤甲羅はそんなに飛んできてる様子もないので問題はなさそうかな。よいしょ。多分2位の人もさ、なんかめっちゃ赤甲羅投げてんのに全然沈んでこないなって思ってるだろうな。まあ、ちょっと俺の呪文がね良すぎるっていうのがあるんだけどね、これも。やばい、ちょっと待って、警告遅すぎた。警告もちょっと早かったら壁当てながらいけたんだけどね。まあいいわ。さあ、サンダー降ったけど、まあグライダーしっかり乗って、まあ一応安全のためにね、まあ葉っぱ乗らずに、しっかりとね普通のルート走っていきながら、よーし、チェーンオーケー。いやー、いいね。ちゃんと赤甲羅をさばけるだけのね、あの、ツモ運の良さもさることながら、しっかりとね、まあ、ミスなく走れたのがでかかったわ。よーし。さあ、4レース目は、エレクトロドリーム。まあ、ここも、まあ、てか、この部屋は多分前走った方がいいから、沈まないようにしっかりとね、前走っていこうかな。よいしょ。多分、中入れさせたさもあるんだけど、多分、後ろに揉まれて終わる気がするから、とりあえずやられないようにだけ気をつけよう。多分、なんかね、前結構1位取ってるから、土地狂って緑甲羅が前からな、後ろから飛んでくることもありえるから、さあ、緑甲羅持ちが一応いるけども、多分あれコンピューターかな。ま、今んとこ大丈夫そうだね。さあ、しっかりと、コインも10枚になって、さあ、こっからガツガツ逃げ切っていきたいよ。さあ、しっかりとミニターンも出しながら、赤甲羅は飛んできてはなさそうかな。よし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 。いや、飛んできてるわ。これはちょっと消せないから、そのままね、緑甲羅じゃない、バナナで防いでいきますと。さあ、ここも、よいしょ。少しでも早く走るためにね、よいしょ、ミニターボを一回かませていきます。さあ、コインじゃないな、アイテムしっかり取って、ウルトラ、おお、けけ、全然コイン取られる分には問題ないからね。さあ、赤甲羅は飛んできてはなさそうだけど、まあ、ちょっとやらし取りにくいところにバナナは置いときますか。さあ、しっかりとアイテムも回しながら、めっちゃ離れてるな、また後ろが。相当走れてるな。まあ、これだったら多分、まあ、トゲゾー一発飛んできても、まあ、おそらく大丈夫だと思うから、まあ、そのままね、逃げ切りを狙っていきたいところではある。さあ、しっかりと斜めで伸ばしていきながら、さ、トゲゾ飛んできた。これどうだろうな。トゲ軽減しなくても良さそうだな。あ、待って。あー、まあまあまあ、どの道でしょ、これは。どの道食らっておいて、まあ、その赤甲羅は痛いな。その赤甲羅はだいぶ痛くて、これ、明かりとか控えてたら終わるんだけど、まあ、さすがに大丈夫か。いやー、ここ防御欲しかったな。防御欲しかったけど、まあ、どの道ね、次ダブル防御なんで、先にコイン取って、まあ、あれからスピード確保しておく方が大事そうではあるかな。さあ、後ろ見るけど、まあ、後ろ見たところで赤コール飛んできたら終わるんだけど、さあ、しっかりとここもコイン速攻使っちゃうか。まあ、まあ、逃げ切りを少しでも狙います。さあ、赤コールが飛んできてるけど、オッケーオッケー、うまい。あー、お前さ、ほんとさ、俺うまかったのにさ、もう、いやいや、これで負けんの。ねえねえねえ、おかしいでしょ。ねえねえ、おかしくない。なこれで負けるのおかしくないか。ねえ、いや、待てよ、まだ耐えれるか。ジャンプ出して、いや、これ、いや、やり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 、なんかやりやな、もう。なあ、俺うまかったじゃん、もう。テレサさあ、お前さ、うーん、もうなんとも言えない負けをね、味わわされてたわけなんだけどさ。今のマジでなしにしてくんないかな、あのテレサ、ほんと。あれなかったの、多分1位だったかな。ちょっと怪しいけど、ちょっと怪しいけど、いや、それでも少なくとも行きたきつくんだよな。いやー、もう誠に遺憾であります。よいしょ。まあいいや。まあここからは切り替えてね、ランキング1位目指してね、やっていきます。まあ幸い3位取ったからね、まだなんとかなると思うんで、頑張ります。
さあどうしようかな。これ後ろちょっと余裕あるのでダブル取りに行きますか。まあ、これで後ろに余裕なかったらシングルでいいんだけど、まあ、余裕ある時こそね防御しっかりね揃えておく方が、まあ、後々美味しいんでね。よいしょ、さあしっかりと、よいしょ、ミニタボも出しながら走ってまいります。一旦まあ次ダブルボール、ダブルあるから、アイテム回していきますか。さあコイン出たけど、コインじゃちょっとどうしようもないから、まあ、次もアイテム交換前提で、まあ、ダブル割っていこうかな。そっちの方が悪くなさそうな気がする。よいしょ、さあしっかりと、お、いいね、このイカスミちょっといいんじゃない。これちょっとやらしそうなところにバナナ置いときながらダブル交換していきます。ちょっとアウト回られてるな。 OKOK、 ダブル防御引いた。まあ、これで、まあ、割かし、まあ、息は長そうだけど、ちょっとこれ消せないな。消せないタイミングの赤コーラだから、まあ、素直にね緑コーラで、消していくんだけど、これも消せないな。ちょ、絶妙にあのカーブのところで投げるのやめてほしいんだよな。さ あ、 あコイン引いたけどトゲゾ飛んできたな。これでちょっと距離詰まって、もう一発赤コーラとか食らうとちょっとねしんどいんだけど、いいサンダー、それはガチでいいサンダーなんだけど。そのサンダーマジでありがたいな。これでマニーの人、防御アイテムかなんかしらね落としてると思うから、まあ、赤コーラ飛んでくる心配もね、わりかし低いと思うから、まあ、いけそうではあるな。さあ、後ろの、まあ、アイテム取りに行った人たちは、まあ、赤コーラ引いてなさそうだから、これは逃げ切れるでしょ、さすがに。なんか、もろもろ目の前から消えてったけど、さあ、しっかりとインついて、さあ、ジャンプも出しつつ、まあ、これはさっきの1位の返しじゃないかな。よーし、OK、チェー、よっしゃ。まあ、さすがにね、あんな、ね、展開があったらね、うん、まあ、トゲゾー軽減のサンダーぐらいはね、まあ、1個ぐらいは欲しいもんね。よし。さあ、6レース目は SFC マリオサーキット3。まあ、さすがにここはね、打開狙っていこうと思います。さあ、しっかり止まって、赤コーラ、まあ、さすがに後ろ捨てときますか。結構でも前行ってくれる人多いから、まあ、うまいこと前張ってくれる人の距離感見ながらね、うまいこと打開を狙っていきたいんだけど、危ない。引かれそうになってるので、しっかりと、かわしながらね走ってまいります。まあこれはまあまあまあ9位割りしなくても多分出てくれる距離感だから、しっかりと、コインを取りつつね、アイテムも割っていきまして、まあこれも多分大丈夫でしょう。あ、やべ、ミスった。ちょっと待って、俺の交換がガバガバすぎて下手くそなんだけど、大丈夫。まあここでね勝負決まらないからね、一旦キノコ全部使って、ここでねアイテムぶち回していこうかなと思います。とりあえず6位ぐらいで攻めて割りたいので、しっかりとアイテム回しながら、 OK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 。まあ、ちょっとアイテム交換はあれだけども、おお、俺がサンダー引いちゃうのか。撃たれんのかよ。撃たれんのかよそれ。まあでも幸い回避は少なそうだから問題はなさそうなんだけどね。いや、ちょっと待って、その割り方何、マジで、その割り方マジで何。いや、ちょっときついな、今の取られで相当きついんだけど、待って、ちょっと待って、マジで取られそうな気配がしなくて、怖かったんだけど、ちょっと1離れすぎだな。さすがに1離れすぎだから、どうにかして上がらないといけないんだけど、いやー、これ9位割りしたいな。9位割りしたいから、さすがにブレーキだな。いやー、もうちょっと、もう縦割り、待って、もう、えぐいことされてるけど、なんとか耐えろ。なんとか耐えて、これはもうさすがに交換しないと無理だから、さあ回して、なんか強いの。いやー、まあ、とりあえず荒らせ、とりあえず。やばい、やばい。いやー、もうちょっとファイヤーボール後ろ向けてないの。落ち着いて、落ち着いて、しっかりと。大丈夫、落ち着いて。落ち着けば、落ち着けばなんとかなる。落ち着けばなんとかなるか、なんとかなるのか。いやー、もう、ねえ、しんどいんですけど。ねえ、めちゃめちゃ揉まれすぎてるんですけど。落ち着いて、なんとか耐えの。まあ、7か。ちょっとスリット取られないようにして。いやー、もう8かよ、もう。しんど。まあ、なかなかクソゲーをされたからね。でもどうしようかな。前行きたさあるんだけども、めっちゃね、1位の人にちょっかいかけられてた。まあ、の見たからね、打開狙いますか、さすがに。さすがに打開狙って、キノさんスター持ってね、うまいこと上がってった方が、まだ勝率高そうではあるんだよな。よいしょ。さあ、キノさんスター引いた。さあ、これでもう勝ちます。僕はもうこれでね、エキサイトバイク勝ち散らかします。よいしょ。さあ、しっかりと、SJ も入れながら、まあ、これは危ないよ。しっかり当たらないようにショート化をしつつ走ってまいります。さあ、周りに危ない人いなさそうだから、まあ、しばらくは前走れそうかな。よいしょ。さあ、しっかりとジャンプアクションも出しながら、さあコインもしっかりとね取っていきます。あー、これどうしようかな。まあ、一旦使うか。一旦ショート化で使っておきますか。待って、危なすぎ。マジでテロすぎるでしょそれ。ねえ、テロすぎるってマジで。アップねえな。さあ、しっかりとかわしていきながら、さあどうしようかな。さあ、まあ、おラッキー、消えてくれた。助かるねそれは。助かるけど、
助からないね、それは。ねえ、なにこいつら、やばすぎる。危ねえ、マジで。ちょ、焦りの、おお、いいよ、いいよ。ミド、キノさん引いてくれたのは美味しくて、よいしょ。さあ、ジャンプアクションもしっかりと出しながら、ねえねえ、あのさ、あの、ちょっと、あの、ナチュラルに遅いのやめてもろていいですか。よいしょっす。ねえ、ちょ、本当にさ、それで赤コーラ俺に来るんでしょ。あ、トリゾー飛んできたわ。赤コーラもなんか飛んできてるわけではないんだけども、いやちょっと怖いな、さすがに。とりあえずこれ巻き込まれないようにしっかりとね、かわしながら走ってまいります。さあしっかりとジャンプ出して、いやこれね、まあ、やられないためにね、しっかりとこれ、防御持って、防御っていうか、まあ、キノコ、ほじっておきますか。よいしょ。まあ、最後に抜かせばね、多分勝てるので、よいしょ。まあ、下手に前出てね、あの赤コーラ引かれるぐらいだったら、まあ、こっちの方が安全かなと、まあ、いったところ。さあしっかりとショートが、もう本当さ、そういうのやめてくんなよ本当に。ねえねえねえ、もうあのさ、最悪すぎるんだけど、もう何このゲーム本当。じゃあやめて、分かったから分かったから、落ち着いて。まあなんとか。ねえ何本当に、もうそこだけのサンダーは本当にやめてほしかったわガチ地獄じゃねえか本当に本当にえぐいんだけど、ちょっとこの2レース本当まあとんでもない展開に揉まれてるけども、まだランクインはできると思うから、まあ、諦めずにやります。コースは、ピーチサーキット。まあさすがにこのコースもね、打開した方が強いので、しっかりとね、打開をね狙っていきます。さあしっかりとコインを取りつつ、まあスターこそ引けてないけども、どっかしらでスターは引けると思うので、まあ問題はないかなといったところ。さあしっかりとコイン取って、まあ1位との距離的には、まあここら辺かな。まあここら辺で多分スターは出てくれると思うから、オッケーオッケー、引けた。いやただ裏が良かったな、裏が良かったけど、もう一回しできるかな。よいしょ、一旦ね、よいしょ、グライダー乗りつつ、まあこれ回せそうっちゃ回せそうなので、一旦回しますか。一旦回しておいて、オッケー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 。さあこれでキノさんスター完成したので、まあこのままガツガツね上がっていこうかなと思います。さあしっかりとキラーもかわしながらね走ってまいります。どうしようかな、いやこれ運搬でいいだろうな。一番怖いのは CPU サンダーなんだけど、まあそれさえなければ、まあなんとかなると思うんだけどね。まあそういう時に限って CPU サンダーがバチクソに飛んできたりするから、もう何とも言えないんだけどささあファイヤーボール持ちがいるから、しっかりとかわしながらね走ってまいります。さあ多分ギリギリ射程圏外に離れてるから、あー赤コーラ握られてるね、赤コーラ握られてるから、一旦赤コーラが飛んでいくまではしっかりとね、よいしょ、アウト側にねかわしていきます。さあさあパナシがいるから、さすがにショトカで逃げていきます。さあうまいことね、前は走れてるんだけど、ちょっとなこれ1位が離れすぎなんだよな。あー、まあ詰めに行きますか。さすがに、さすがにこれ詰めに行かないとやばいから、ちょっと待って、赤コーラ投げて、コンピューター、ナイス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 よ。その赤コーラ、その赤コーラで結構運命が変わる説あるんだけどもねバナナで防がれちゃってるね。さあこれはまあ赤に通して、まあ最後うまいこと勝っていうのが、まあ無難ではありそうなんだけどもね。よいしょ、さあしっかりと斜めで伸ばして、さあ赤コーラ投げて、ちょっと待って、バナナで塞がれてる。あーあー、もうちょっと全部俺のバナナいなくなったんだけど、全部俺の赤コーラいなくなった。さあしっかりとかわして、いやー、にーか前張るのが正解だったのかこれさあ9レース目はキノピオハーバー。なんか割と点数取ってる部屋にぶち込まれたから、しっかりとね、まあ俺が点数をもらい散らかしていこうかなと思います。さあどうしようかな、一旦これダブル取りに行くか。一旦ダブル取りに行って、おっと水戸さんは危ないけど特攻し、いやちょっと俺めちゃめちゃイン側通ったはずなのにな。さあちょっとケツ食いたくないから、まあしっかりとアウト走るんだけど、赤コーラ俺じゃない。 OKOKOK。さあコインちょっと足りないけども、まあどっかしらで回収しながら走っていきますか。さあ、おーやばい、危なすぎて、まあ一旦これも、よいしょ、アイテムを取りながらね走っていくんだけども、さあうまいこと回収されてるな。一旦後ろに散らしておきながら、走ってまいります。さあコインもしっかり取って、赤さん熱いんじゃないの、赤さん熱いんじゃない、いやーちょっとあの前逃げますけどいいんですかそれ前逃げちゃうんですけどめっちゃ逃げちゃってるんだよな。さあこれでどうしようかな。さあトゲゾ飛んできた、まあそのボム兵は本当になんだ、危ねえな本当に危ねえな。さあ赤コーラ、おおちょっと待って、もうてん、実況が追いつかねえわマジで実況が追いつかなくなる。強っ、クソ強いじゃん。あ、そういうことか、もう特攻しよう特攻です、特
ここでしっかりと、3まで詰め散らかして、さあ日野さん、美濃さん悪くないね。コインもまあそれなりに集まってきたから、まあ割かし前は走れそうではある。よいしょ。さあコインも10枚にしておきながら、まあ敵は少ない方がいいんでね、しばきをしっかりと入れていきます。当たらないんだけど、なんかなんか当たらないんだけど、よいしょ。さあしっかりジャンプ出して、これはもう食べよう、これ1回食べとこう。もう周りにね敵がいるだけで、赤コーラ俺か、消えないか、消えないけど大丈夫、落ち着いて。キノコ使ってリカファるんだけど、マジで後ろの潰し合いがやばすぎて本当に前追いつけないな。よいしょ。さあジャンプ出して、さあ赤さん引いた、やめろ。分かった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 、一旦仲良くしよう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 。いやーサンダー振るサンダーめっちゃ振るな。さあしっかりと立て直しはするんだけど、アイテムないからね何もできないんだよな。やめてくれ。いやーうまうま、俺うまいな、俺うまいなさあなんとか耐えはしたけども、結局5位なんだよな。さあ風もちょっとギリギリ取れるね。これアイテム取れなさそうだから、なんとかライン変えつつ、いや木野さん赤さんが、てかなんか赤さんと木野さんめっちゃ低くね。さあしっかりと、よいしょ、距離詰めるんだけど、みんな木野さん持ってる、みんな木野さん持ってるんだけどそんなみんな低くかねさあ10レース目はチーズランド。なんかちょっと後半からえぐい流れになってるから、そろそろ断ち切っていきたいところである。さあまずアイテム取って回していくんだけども、てかコンピューターがそれなりにいるから、まあ、変なところでサンダー降りそうな気もするからね、まあ、一旦ねテンプレートのところで、まあスター入れてってもいいのかなといったところ。やばい、ちょっと待ってテレサのやつに押されてるんだけど、まあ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 いいわ。さあ前いい感じに離れてはいるけども、どうしようかな。とりあえず緑コーラを適当にポイポイしながら遊んでいきますか。よいしょ。さあアイテムをダブルしっかりと潰しておきながら、おおキラー引いちゃったか、キラー引いちゃったらまあ使いますか。まあ一旦キラー吐いて、まあ裏のアイテム次第でもう一発キラーをまあ積もっていければ美味しいけども、多分アイテム回してる人いないからワンチャン積もれるんじゃないかな。ワンチャン積もることを期待していきたさあるけど、緑コーラ弱すぎだろ、さすがに弱いだろ。さあ一旦キノコを使いながら回すけど、まあさすがにこれじゃ上がっていけないのでね、もう一発回していきますか。さあ後ろ相当離れてるからね、まあまあ出てくれるんじゃないかなといったところだけど、弱すぎ、ちょアイテムが弱すぎるなさっきからさすがにちょっと、いやキラー出てくれるか、でも使わないときついよなこれ。一発入れておいて、まあ最下位のヨッシーがサンダー打ってくれて、まあうまいこと勝ちましたみたいな展開でも全然いいんだけど、おっと熱い、いや熱いけど、ちょどうするこれこれ次なんかいい感じのアイテム積もれなかったらそれはそれで積むんだけど、なんか1位のヨッシークソ早いからちょっと早めに詰めていきますか。さあこっからどうするかだな。これもうサンダー振らな、いやサンダー振らなくても負ける距離感だから、もうこれも全突破しましょう。全突破で、まあ、アイテム回しながら、おおっと熱いんじゃないのそれは、それは熱いんじゃないのってこと。いやサンダー振る、オッケーオッケーオッケー、まあこれだったら全然いいんだけど、いやキラー回避が強いな、さすがにこのキラー回避が強くて、いやちょっとこれじゃどうしようもないな。一旦ミニターボ出すけど、まあさすがに回避してあいつは止めれないと思うな。いやでもなんか防御アイテムもん、なんかキノコは持ってるか、さすがに、さすがに持ってるよな。さあこれで赤コーラは飛んでき、あーなんか持ってなさそうだけど、まあギリギリ多分追いつかないんだよな。まあそうだよね、まあ2位、まあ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 回避の人がまあ1位取るのはしゃあないとしても、まあしっかりとね、まあうまいこと2位取れたのは悪くない。さあ11レース目は SFC のレインボーロード、まあこれもガツガツ前行きますか。さあしっかりとアイテムを取って、よいしょ、少しでもねミニターボ出して加速していきます。これ後ろの人がバナナ持っててワンチャンイン側に、まあ、食い込まれたらバナナで処される可能性があるので、しっかりとねイン側を走りながらね、よいしょ、耐え忍んでいきますと。さあ1位でダブル防御引いたから、まあ、このまま走っていっても良さそうかな。よいしょ、まあ、少しでもミニターボを出してね、よいしょ、まあ、少しでも早く走るね意識を持ちながらねいきます。よいしょ、さあしっかりミニターボ出して、オッケーオッケーオッケー、さあこれでちょっとは離れたかな。さあここもミニターボ出す、もう気合で出しまくる。さあなんかすごいな、1位と2位だけめっちゃ離れてるけど、3位以降がとてつもない離れ方してるんだよな。さあ時々飛んできた、まあさすがにこれはそのまま食らわないといけなそうだから、まあ、ちょっと2位が通りそうなところにバナナをね、バナナじゃないよ、緑コーラ投げてみたんだけど、まあさすがに当たらず、これボム兵引いたけど、まあこれそのまま食らった方が良さそうだね。さあボム兵置いて、
オッケーオッケー、しっかりと2位をそちらかしていきます。まあこれで表ボムだったおかげで、まあ裏の防御確定するから、これは美味しいとこだね。さあしっかりと防御引いて、さあサンダー振った、まあまあいい、これダブル防御がよいしょ次取れるから、まあ備えやられることはないと思うんだよな。一旦これは、いやーちょっと待って、それはやばい、あのね、それは一番やばいかもしんない。俺アイテム取れないから、これ赤コーラ一発でやられるんだけど、ちょっとえぐいタイミングで振るなさっきから本当に。一旦ミニターボ出して、ねえねえ、ほらほら、そういうことが起きるんだよね。まあ、ちょっねえねえ、ちょっとあのさ、いやお前だけ、いやもう間に合わなかった、間に合わなかった、もうなんでこれで負けるんだよ本当に。おかしいだろ、今日なんかちょっと理不尽な負け多すぎないか、さすがに、さすがにちょっと多すぎる気がするんだけど、マジでおかしいだろ。まあまあまあ最後ぐらいは1位取ってね、まあ締めていきますか。よーし1位、オッケー。まあ141だったらちょっと乗ってないだろうな、さすがに。